出会いは今から12年前。ある男性が外出するため住んでたアパートの玄関ドアを開けると、そこには一匹の子猫がちょこんと座っていました。男性は驚きながらも、その日はとても寒い日だったため、子猫をアパートの中へと入れてあげました。招き入れた子猫は、その場にじっとして動かず、ご飯を与えても食べようとはしません。ですが、暖かい部屋に安心したようで、しばらくすると子猫は眠りについていたのです。そして翌朝、子猫を保護した男性は、このアパートに一緒に住むルームメイトと共に、子猫を動物病院へと連れて行きました。保護した直後の子猫は体重が軽く、体調も良くありませんでした。しかし、獣医から見てもらい、保護した男性とルームメイトの看病のおかげで、徐々に元気を取り戻していったのです。そして二人は、この子猫を新しい家族にすることを決め、エドワードと名付けました。そして、保護から2週間後、二人のおかげで元気になったエドワードは、順調に体重も増え、可愛らしい猫へと変貌したのです。元気になったエドワードの好奇心は止まりませんでした。アパートにあるものすべてに興味があるようで、あっちこっちと動き回るようになったのです。男性がいつも使用しているベッド。それは今やエドワードのもの。男性が寝ようとベッドに近づいても、エドワードは一切譲る気はないそうです。そして、ベッドを譲ってもらいたい男性はいつもしばらくエドワードと遊ばないと譲ってもらえないのでした。それから1年後、1歳になったエドワード。もともとあった可愛さにプラスされて、凛々しさも兼ね備えていました。そして現在、12歳になったエドワードは保護された男性ではなく、今は一緒に住んでいたルームメイトに引き取られ、男性とは別の家で暮らしています。こうして住む場所も食べるものもなく、明日さえも無事に過ごせるかどうかわからなかったエドワードは、男性のおかげで幸せを手に入れることができました。そして、男性はエドワードと一緒に過ごした日々が忘れられず、たまにルームメイトの家に行き、エドワードに顔を見せているそうです。その時は、エドワードも男性にずっと寄り添っているのだとか。離れ離れになってしまいましたが、どうやらお互いがお互いを今でも信頼し合っているようですね。これからもエドワードと男性にたくさんの幸せが訪れることを願わずにはいられません。